今朝のフレブル兄弟。京都は台風の影響で天候は不安定。はーちゃんはねえねのお化粧を見ています。朝ごはん後です。はーちゃん、はーちゃん、おはよう。あ、あさみさん、外行ってるやん。大丈夫か今。はーち、はーち、はい、スイッチが入りました。2人とも台風に負けず元気いっぱい。またね。